はい、それでは皆さんおはようございます。ゆきちのマンカラ TV 第2回なんですけども、前回最後にですね、次回万馬券的中っていう動画アップしてたんですけども、まあ、ちょっとあの撮影の方がうまくいってなくてアップできませんでしたので、今回はそれに代わってですね、過去のこれまでに撮ってきた万馬券、まあ万馬券クラブと言ってますから、まあ3連単3連複で万馬券をガチガチ当ててる動画をまあちょっと作りましたので、まあ解説も踏まえてねありますので、また見ていただければと思います。はい、はい、ゆきちまんくら TV 過去のね、万馬券の方のね紹介の方をしていきたいと思います。まあ三連単の方はね、最後解説の一部入れていきたいなと思います。まあ、こちらがですね、iPad の方で、すでに買ってますので、だいたい万馬券的中証明書っていうのを発行してもらいます。で、まあ、懐かしいですね。いろんな競馬場の、やはり、データがあるんですけども、まあ、そうですね、去年の、6月とかですね、年末年始ぐらいのものを一部ね、抜粋してちょっと紹介させていただいています。まあ、3連単、3連複、両方あるんですけど、今回は主に3連複の方でね、1万円から、まあこれ4万円とかついてるやつありますけども、で3連単なんか狙える時なんかは狙っていくんですけども、そういう時は少し大きなものを狙っていこうかなと。いう時に3連単で勝負したりする時もあります。それもね、計算式の方で出してるっていう形ですね。で、この万馬券的中証明書の最後ね、ここですね、10万馬券的中証明書。1着に8番人気が来たんでね、これで相当いい配当になりました。まあ、これのね、紹介の方も、後の方でやっていきたいと思いますね。はい。中京競馬場11レースなんですけど、この時中京競馬場にいたので、ね、すごく燃えましたね。すいません、画質悪くてすいませんって出てますけども、本当ちょっとあの過去のデータだったので、コピペで探しながらしてたらですね、こんな汚くなっちゃいました。ちょっと次回から気をつけたいと思いますけどもね、勘弁してください。はい、ここでね、単勝人気上位5頭の3連複のボックスをアルゴリズムで計算させていただいています。で、数値が 3.33 でしたので、これはもうドンピシャにはまっている数値になりますんで、当然勝負っていう形になります。計算式の方はね、1回目の方を貼り付けておきますので、そちらの方で計算式の方を見てください。赤い面は3連複と3連単のマルチのフォーメーションですね。こちらの方を買っていきます。で、これもね、ホームページの方から過去のレースを、少しコピーさせていただいて、まあ、確認にしていこうかなと思いますね。この時の人気上位が3番、6番、7番、9番、13番という、ね、この5頭になってますので、はい、で、あの馬が、まあ、一応7番、8番、9番人気っていうところの1番、4番、11番か12番かな、なんかその辺だったと思います。レースもね、ちょっと途中切り張りさせていただいてますけど、この時ね、ゴール前で僕ら見てたんですけど、もうね、このまま行ったらおもろないなって思ってたところの一番外のこの4番がですね、飛んでくるんですよね。いや、ここは手に汗握りましたね。届け届けっていうね、このすごい声出してましたね。並んでゴールも分からなかったんで、本当写真判定待ちましたね。で、結果上がったところを見た時に、まあ、掲示板に4番が1着っていうことで3連単10万5620円ですね。これ取りましたね。これはまあまあ良かったですね。狙い通りっていうところだったんですけども、まあ、この辺のね、なぜ、3連単で勝負できたのかっていうのもこの後、少しだけお話ししていきたいなと思います。はい、この動画なんですけども、この時のね、単勝の人気順を出してるんですけども、通常は1番人気から5番人気が人気上位5頭。
で7番8番9番人気とのフォーメーションっていう変え方をしてるんですけども、なぜこの時3連単で勝負したかっていうと、単勝と横に副勝が並んでますけども、副勝の横に3箇所星印つけてますけども、この星印っていうのが単勝の順番と副勝の順番で順位が変わっているところが3箇所もあったってことなんですね。で、この3箇所もずれてるっていうのが肝で、あんまりずれてない、要は0か1個しかずれてないような時は人気上位で決まる確率が高くなります。これがアルゴリズムと単幅の順位の見分け方で一つ肝になってきます。この二つを合わせることによって三連複で勝負するのか、はたまた三連単で勝負するのか、まあ、そのね、判断基準っていうのも出てきやすくなりますので、まあこれ裏技なんですけども、一つ、覚えておいたらいいかなと思われます。はい、どうもお疲れ様でした。以上がね、今回のマンクラのですね、万馬券を過去に撮ったものの動画っていうのと、あと解説ですね。一つ、いい情報出ましたよね。アルゴリズムと副賞と単賞の順位。これやばいです。この二つでかなり的中率上がります。過去データ取ってた時で、だいたい 38% ぐらいの確率で、この、アルゴリズムっていうのが的中してたんですけども、この単幅を入れることによって 40% 超えている時期ありましたんで、その辺考えると3連幅でも3連単でもなかなかいいんじゃないかなと。で、3連幅で買い目がやはり少ないですので、まあ、しっかりそっちの方で稼ぐっていうのもあると思います。今日はこれで終わりたいと思います。それではチャンネル登録の方よろしくお願いします。